なんだ悟空。やっぱどう考えてもこれしか地球が助かる道は思い浮かばなかった。どういうことだ悟空。悟空さん。バイバイみんな。何。悟空お前。お父さん。母さんにすまねって言っといてくれ。いつも勝手なことばっかりしちゃって。バイご飯